川がミントブルー。山梨小仙峡がまるで天然の冷蔵庫。山梨県甲府市にある小仙峡は、日本一の渓谷美とも称される絶景スポット。特に夏は、透き通ったミントブルーの川と、巨大な花崗岩が織りなす風景が涼しさ満点。まるで天然の冷蔵庫にいるような感覚で、暑さを忘れる癒しの空間。遊歩道も整備されていて初心者でも安心。アクセスは JR 甲府駅からバスで約40分。小仙峡滝の上で初ぐ。ロープウェイで空中散歩も楽しめ、SNS 映えも抜群。夏休みに涼絶景を求めるなら、ここは外せない。他にも信じられない日本のスポット知ってたら、ぜひ教えて。